型の高圧洗浄機を使って洗浄していきます。ブラシの当たらない部分とかよくこれを使うときれいになります。発電機を使って使う高圧洗浄機です。お墓に関することでお困りごと、ご相談事がございましたら、鈴木石材店までお問い合わせください。電話番号はフリーダイヤルになっています。0120-936-148、0120-936-148です。ホームページを検索される方は、検索元に伊豆スペース鈴木石材店と打ち込んでください。